洗濯機壊れた。原因は掃除サボってたせいでした。ある時から洗濯の脱水排水がいまいち。さらにお手入れアラームがほぼ毎回鳴る。そしてついに、排水フィルター崩壊。いろいろ調べたら排水口が詰まってる可能性が。洗濯機のコードを抜く。蛇口を閉める。ついに排水口のパーツを取り外す。動画撮りながら分解すると戻すの楽になる。やっぱり原因はここだった。詰まってる。ヘドロやばすぎる。パイプユニッシュをインして下水の匂いがきつすぎるのでラップをする。パーツとホースのヌメヌメには泡ハイターしておきましょう。ホースの中に水を入れてすすぐ。こっちも結構汚い。排水口の方も水を流してパーツを元に戻す。私は洗剤の残りが不安だったからタオル入れて試運転してみたよ。もしもの時のために保存しておいて。